ストローク。迷った時はこれを試してみませんか。はい、自己肯定感上げるテニスコーチ加藤です。まあ、今回なんですけども、そのストロークをこう打っていく時に、例えばラケット面が上向いてますよとかね、ヘッドが先に出てますよとか、手首使ってますよとか、いろいろこう言われると思うんですよ。でも実際問題、ラリーの中でいや、そう言われてもなかなかわからないで、その時こう後々振り返ってみると、あっってなるじゃないですか。まあそういった時に、まあどういうふうに対処すればいいかとかいうのを、まあ簡単にですね、この時はここを意識したらいいんじゃないですかねっていうお話で、ストロークってやっぱりテニスやっていく上で7割8割特にフォアハンドですね、必要になってくるんですね。まあ、リターンもそうですし、で普通にラリーするときもそうですし、ボレーに出る前も必ずストロークからの展開ほとんどしていきますよね。なのでもしよろしければですね、ご参考いただければと思います。こういうボタンとチャンネル登録ぜひですね、1万人目指してますので、お友達いらっしゃいましたらぜひご紹介いただければ幸いです。では行ってみましょう。はい、まずなんですけども、よしよし、まあ一つずつですね説明で、よくあるのが、まあ、僕左利きなので、皆さん右利きのね、右利きバージョンだと思っていただければいいと思うんですけど、例えば僕じゃあ今その目の前に向かってね、こうやってこう打っていくってなった時に、自分が打ちたい方向に打とうと思ってるのは、これ一番よくあるパターンです。はい、どうしても頑張ってもなんか斜めにしか飛んでいかない、ストレートのラリーしててこっちめがけて打ちたいね、相手めがけて仲間向けめがけて打ちたいのに斜めに飛んでしまう。はい、この場合これ結構テニスこうなんだろう、ありがちなんですけど、まあ僕もそうでしたけど、どうしてもまっすぐ飛ばそうと思ってね、ラケットセットしたらそのまま打とうとするんですね。したらやっぱりこうラケットをこう引き込んでしまいますから、ここに出てきたのがまっすぐ当てていこうとすると斜めになっちゃうんですね。ただ意識の上では、ラケットは外側に振り出すときにテイクバックして、そのまま打ちに行くんじゃなくて、外側ラケットをここに当てる、まっすぐ当てるんですけど、外に振ろうとすると、こっちに行く分外に振ろうとすると、逆にラケットがしっかりと遠くを通って、外の力を引き込んで、こういった形で、はい、まっすぐ飛ばせることができますので、一生懸命打とうと思っても狙ったところにもこうすごくクロスに飛んでしまう方はちょっと外を向けていただく。これはそうですね、初中級者から中級者に上がるときで、中級者の方でも結構のはぐっちゃって飛んでいくことが多くなるので、そういうときは絶対ラケットですね、外にね、この自分の軌道ここで当てようと思ってるんですけど、振り出すのを外に振り出そうとするとちょうど巻き込んでくれて綺麗に入ってきます。で2つ目は、自分では意識してないんですけど、ね、面が開いてますよ、スライスで当たってますよって言われる場合、はい、で、これどう、なんでそうなってしまうかというとですね、まあ、テイクバックっていうのは、まあ、ちょっとこうフェース、ね、ヘッドを立ててこう引いていきますね。こういう引き方って今ないですか。まあ、こういう引き方してしまうと高い打点に取れなくなりますからね。なのでこう引いてくるじゃないですか。で引いてきた時にヘッドダウンができないんですね。ヘッドダウンができないから、このまま持ってきてどうしてもこうスライス気味に当たってしまう。自分の中では、ね、あとはその普段は普通に打てるんだけど強いボール打ちたいってなってしまうと、ね、しっかりこうラケットリラックスできないままで、ここから一回ねヘッドがダウンして前に出てくるんですけど、これができないまま力んじゃってこう入ってしまう。なのでスライスになりやすいと。でそういう方はどうしていけばいいかというと、2パターンあります。で、1つ目は目が上向いてしまいますから、はい、ラケットをこの引いた状態というよりもちょっとねフェースを伏せた状態、わかりますか。このラケット面がこの状態でヘッドのこの下がる感覚がわからないまま打ってしまうんで、こうスライス気味に当たっちゃう。なのでちょっとこのフェース、これで引いてここダウンする、このフェースをそのままこの状態、わかりますか、打ち出す面をちょっと伏せた状態で
伏せた状態、ここからスタートすると絶対にスライスの当て方、ね、できないですから、この状態から体を持ってきてトンと打ってあげると打ちやすくなります。まずフェースをダウンしてあげる。でもう一個は、とはいっても高いボールとか打っていくときにはフェースそんなにダウンしませんよねってなったときはラケットセットするじゃないですか。でこれを外側に振るんです。わかります？自分の近くにあるラケットをちょっとこう外にポーンって、本当は投げちゃダメですよ投げるつもりで持っていけると、でなぜスライスになっちゃうかというと、でストロークのスイングというのはインサイドアウト、外にこうラケットを振ってきてこの遠心力でボールを潰していく。それに対してスライスでね、ボレーに近いからちょっとアウトサイドインなんで、外から内にこう入ってしまう。なのでラケットを外に出そうとすると絶対にこれスライスの当たりにならないです。なったとしても絶対綺麗にボール飛んでいかないので、はい、違和感感じてしまいますので、結果この形でこう打てていく。なのでここでセットしたら、でラケットを外側に、これをこうじゃなくて脇を開けたままでそのまま打っていけると、これだけで、はい、スライスの癖が、なくなります、はい。で、ここの2つが多いですかね。だからテニス、僕らが一番初めの初心者とか初級者とか、まあ、久しぶりにテニス始められる方もそうですけど、で一番気をつけてお話しさせてあげているのが、やっぱこうスライス面に意識せずにスライスになってしまうって、これ一番テニスの技術でストロークがこう、なんだろう、上達が遅れてしまう原因になるので、なぜかというとね、こうスライス打っていくときって重力は下に働いてるじゃないですか。だからこっちの方が楽なんですよ、スイングが。だから初めも極端な話、スピンしか打てない人とスライスしか打てない人だったら、もうスピンしか打てない人の方がこう直しやすいし、実際のこうストロークはメインで展開していくと考えると、やっぱりね、何でもかんでもスライス打ちになってしまうと、やっぱりこう上達の段階でね、こう限界が来てしまいますので、まあ、ここの点は結構注意するようにしますかね。で、次行きましょう。次はスピンかけていくときに、こねないでって言われるでしょ。要はこねないでっていうのはこういう感じ、こんな感じ、こねないで。自分の中ではしっかりとスピンパシンって打ってるつもりなんですけど、こねてしまう。あと手首使いすぎって言われる感じですね。でこれはどうやって直していくかというと、まず例えば、まあ、横で見た方が見やすいので、こっちに僕が打っていくとしたときに、他の動画でもお話し差し上げてるの、スピン打つときって、わかります？ここまではまっすぐなんですよ。それに対して、まっすぐ押し出す前にこうやって回しちゃう。なので手首をこう使ってしまうと言われがちなので、まず自分の打点のこの前で取る感覚を、ここ、これを意識してる。でそんでもってここでこう打つイメージでなると、どうなるかというと、極限に前で取っていくとしっかりと勝手にこうヘッドが回っていきますから、この状態で、で、まあこれ試合中とかはできないですけど、まあ、練習とかでもできればこういう感じでもいいですね。こうボールに対してこういう感じで来てきて、ここでここで、そうするとこういう感じでこう持っていくと絶対打点が前になるんですよ。だから力んじゃって打点が近くなっちゃう人っていうのはもうこっちの感じで、あとはもしかしたらもう手首を押さえていただいても、全然 OK です。だから球出ししてちょっと誰かにしてもらって、この状態でここ、そうすると前で打点を取るっていう感覚が分かりやすくなってくるんで、実際ボール来た時にちゃんとこういった形で体の前でヘッドが回っていくようになります。でまあ、もう一個補足するとすれば、ある程度打てるようになってきたら、やっぱこうオープンスタンスが必要になってくるんで、よくあるのが、なんだろう、技術的ではなくてフットワーク的な問題で、ね、こねてしまう方っていうのは、こうボールつきました、ついた時にこのままこのまま抜いていけば普通にスピンがかかるんですけど、この状態から無理やり自分でここに乗ってこのまま振ればいいのに、こっちの足にかかっちゃう。そうしてしまうと、こう、こねざるを得ないですね。まあ、よくあるのが、まあ、男性の方とか、かな、こう、わかります？こういう、ここでヘッドが回ってこない。じゃなくて、こっちの足に乗ったままだと、もうこれだけで、
ラケットヘッド回ってきますし、スピンしっかりかかっていくので、このポイントをこう押さえていただくと結構そうですね、うまくいくと思います。で、この今回挙げた3つのこのストロークの部分はおそらくテニスしていく中でストロークが得意だとか、不得意だとかってなっていくときに大きな分かれ目になるのはこの3つのポイントで、特に一番初めのから順番にこうクリアしていけるとある程度、まあ、いわゆるそのアスリートレベルまでになってくるとね、またこうあれなんですけど、スクールレベルの中上級上級者になっていけるのではないかなと思います。結構この3つのポイント重要になってきますので、よろしければですね、ご参考いただければと思います。今日はこれで終わりたいと思います。どうもありがとうございました。